メルボルンで今バリスタやってます。あのライアライアっていうカフェで。ライアライアはシティからまあ少し離れてるから、そのまあ普通の常連さんが多いあのローカルのカフェ、そこで毎日コーヒー入れてます。まああの今からね10年ぐらい前なんですけど、もう京都出身なんですけど、京都の僕のあのまあ住んでたところの近くにウィーケンダスコーヒーっていう、まあ今ではすごい有名なんですけど、その当時はカフェがあのオープンしました。ご夫婦でやられてるカフェ でその当時すごい珍しかったのがエスプレッソマシンしか置いてなくて、あのコーヒーはでドリップコーヒーとかブレンドコーヒーとかも一切なくて、もう全部がエスプレッソマシンを使った、ドリンクコーヒードリップの提供で、その何回か行くうちにカプチーノとか他のあのコーヒードリンク飲んだ時に、いやもう全然違ったんですよ味が。で何つうのかな、あれ本当に違うなと思って、で今までそういうの感じたことがなかったから、すごく感じれたことがすごく嬉しくて、あ違う美味しいって。でそっからまあ何回か足を運ぶうちに、やっぱりコーヒーっていうもの、まあ、カフェっていうその場所っていうのにすごく興味を持ち出して、でそこのマスターのご主人の金子さんが、まあ、すごいコーヒーに詳しい人やし、でいろんな話をするうちに、いや海外はもっと面白いんだよってことを、まあ、教えていただいて、よしじゃあ行ってきますと。その時はあのサラリーマンしてたんですけど、まあ、それでアメリカの西海岸とか、イギリスのロンドンとか、まあ、2週間ずつぐらい行って、でその時ぐらいからですかね、やっぱ海外で働いてみないと、客観的だけだとやっぱりその本当の良さっていうのが絶対わからないなと思ったから、主観的に見たくなった。だからやっぱりそうなると、そのやっぱりそういう店で働く必要があるのかなと思ったし、まあでも夢物語ですけど、いやもうそんな俺絶対無理やわっていう気持ちは、まあもうそっちの方が、そういう気持ちの方が強かったし、アメルボルンに来た目的がとりあえずもうコーヒーだけだったので、でそれ以外全くあんまり興味もなくて、アメルボルンに来たのは2013年の2月やし、今から2年と9ヶ月とか10ヶ月前、偶然その僕がさあ行こうって決めた年に、そのワールドバリスタチャンピオンシップっていう、まあ、世界大会、バリスタの世界大会が、まあ、毎年世界のどこかで、各国のねどこかで開催されてるんですけど、その年たまたまメルボルンで開催予定だったので、で、あこれはもう一石二鳥だと、まあ、昔から見たかったしということで、まあ、本当に単純な理由でメルボルンを選んで、行ってすぐに働いて、うん、なんかみんなをギャンって出してやるみたいな本当にね生意気やったと思うし、うん、すごい高い目標を持って志を持って来たんですけど、仕事探しはもともとあんまり荷物もそんなに持ってきてないし、でバックパックの中にコーヒーなんつうのバリスタアイテムっていうのかな、ミルクジャグとかタンパーとか、まあ、そういう道具があるんやけど、それをバックパックの中に詰め込んでひたすら歩いて、なんかねメルボルンって多分交通の便がすごく良くて、トラムとかバスとか電車とか結構全てを網羅してくれてるから、それを駆使したら簡単にいろんなとこに行けるんやけど、なんかその当時知り合いも誰もいなくて一人ポツンできて、トラムの乗り方もわからへんし、でも歩くんが一番早いかなと思って、とりあえずもひたすら歩いたりして、1日も3時間4時間歩いてカフェ行って、でもちろんレジュメもバッグの中詰めてて、行ったら「Hey man」みたいな感じで「I'm from Japan」言うてレジュメバー渡してやんねえって、もうねイメージの中でできたけど、いざ行ったらもうすごい雰囲気もかっこよくて、まあ、忙しい店が多いから、で何つうんだろうね、その飲まれて雰囲気に、
で、せっかく長いね時間があって行ったのに、なんかもう圧倒されて、コーヒーもさ、もう圧倒されてるから、もう美味しいのかまずいのか味 もう全くわからない状態で、とりあえずコーヒー飲んで、うん、それでなんかカッコつけちゃってさ、帰り際とか、うん、グッチショットとか言いながら、グッドコーヒーサンキューとか言って、何しに来たんや俺っていう感じ でそれがもう毎日そんな感じだったね。今日こそはレジュメ落とすぞと思っても、なんか気負いすぎちゃって、レジュメ結局落とせずで、しょんぼりして帰るっていうシティから東側ってあんまり行ってなかったから、でとりあえずまあ僕の今住んでるダイヤラインのあるとこなんやけど、でそこの近くにアクシルコーヒーロースターっていう、まあ、すごく有名なロースターさんがあるから、アクシル行きたいなと思ってて、でアクシルを調べてたら近くにライヤーがあるっていう情報があって、アクシル始め行って、でまあ相変わらず案の定レジュメ落とせず、そうそうそう、でまあ美味しかったごちそうさんっつって、その後まあ歩ける距離やったから歩いてライヤーへちょっと行ってみて、そしたらすごく、まあ、小さい店やねんけど、ちょっとまあいっぱいでその時で、ごめんやけどちょっと待ってもらえるって言われたけど、そのいや僕コーヒーだけやし、もうここでいいみたいな感じであのエスプレッソマシンの後ろで入り口入ってすぐやねんけど、そこで、あいいよいいよ、ほんやったらそこでよかったらということで、で、あエスプレッソフリーズほんであのバリスタがそのマシン越しにこうやってあのエスプレッソ出してくるって、で、あサンキューです、飲んで、そしたらなんかその時に偶然あのバリスタが話しかけてくれて、バリスタって言われて、いやいや、まあバリスタみたいなもんみたいなやつで、今仕事探してるんですって勇気を振り絞って、あの丸暗記してるフレーズで仕事探しはこれを言うみたいな感じのやつを、なんて言ったか覚えてないけど、それをバンって言ったら、あそうなんやって、今うち募集してるから、あのレジュメ持ってたらもらうよって言ってくれて、で、あサンキューってレジュメ渡して、で学校のレジュメやったと思うけど、そしたらその時マネージャーじゃないか、ヘッドバリスタがいないから、じゃあこれヘッドバリスタに渡しとくねっていうことで、あサンキューって、で寝て朝起きたら8時ぐらいに電話かかってきて、出てけど何喋ってるか分からへんから、あーはーみたいな感じになってたら、とりあえずトライアルトゥデイ 10am って言われて電話切ったけど、どこの壁から買ってきたのかわからないっていう、かけ直す語学もないし勇気もないし、うわーって途方に暮れてたら、ググってみるっていう画期的なアイデアが生まれて、よしっつって、ググってみたらその画面にライヤーって出てきて、まあ、その時はね、嬉しかったですね。結構便利に簡単にコーヒーが手に入ってしまうし、ボタン一つで買えたり、まあ、コンビニコーヒーもそうやし、至る所にあるし、でメルボルンはそれに比べて多分すごくアナログな、ライフスタイルで、いまだに路面電車が通ってるような、結構利便性というより、なんつうんだろうね、なんかちょっとアナログなライフスタイルっていう感じやし、そのコーヒー屋でコーヒーを買うっていうのがすごく定着してる。でそれがすごく当たり前で、小さなローカルのカフェでも本当に消費量がすごく多くて、ってことはロースターさんがそれだけ焼く必要がある、卸先に、小さい卸先でもすごい消費量が多いから、こっちはもともとイタリアの移民の人がすごく多いから、それの関係でエスプレッソが主流で、もうほぼほぼベースはエスプレッソ系のコーヒーになるのかなってなりますね。フィルターっていうのは日本でいうペーパードリップの飲み物やけど、こっちもすごくそれが注目されてて、でそれなんでかっつったら、そのエスプレッソで表現できない味がそのペーパードリップでは表現できるから、すごく注目されてて、でそっちの方が実際に違いが明確に 出やすい、コーヒーのそれぞれの違いがということで、その多分こっち
のロースターがやりたいことはそのエスプレッソと真逆のことをフィルターを通してやりたいんだと思ってて、でエスプレッソは濃くて、まあ、あの強い飲み物でもそれをフィルターでやったら意味がないから、じゃあフィルターはあの本当紅茶みたいなすごくフレーバーがあってすごく甘くて、うん、バランスの取れた飲み物ができると。なので多分ロースト自体もそのフィルターコーヒー用のローストとエスプレッソ用のローストというのが焼き分けられてるっていうのが特徴的かな。多分その日本というのはもともと深入り文化 でドリップコーヒーでしょ。エスプレッソってのは後から入ってきたわけないけど、エスプレッソが来る前はドリップコーヒーが主流だったってことは、そこにコーヒー感っていうのを多分求める必要があったし、苦味ボディっていうのが、うん、だからその名残でやっぱりドシッとしっかりしたコーヒーっていうのが日本のスタンダード、うん、なのかな。メルボルンのロースターは本当小さなロースターであれ結構たくさんあるんやけど、それぞれがやっぱりしっかり表現してるってこと、彼らのやりたいことで、そういうのが本当明確に分かりやすく、表現してるから、それぞれの良さそれぞれの違いがあって本当に面白いなって思うし、で、まあ、全てに言えることは、コーヒーの可能性を追求してることかな。面白さはね、常に変化するところかな。うん、僕が来た2年、まあ約2年半前とかでも今とでは全然違うし、毎年毎年本当に変わってるし、でチャレンジングで、その変化っていうことをすごくあんまり恐れてなくて、やっぱり変化は必要なことなんだっていうコーヒーにとって。だから今まで教科書に載ってるようなそのコーヒーの入れ方とか使ってる器具機材とかっていうのは、じゃあ今では本当通用しなかったりしてるから、そういう意味でもすごくその探求心っていうのが、みんなそれぞれ持って可能性を探ってるのかなとは思います。コーヒーのことをもっと知りたいですね。メルボルンっていう街は僕にすごいそのコーヒーの新しい世界を常に見せてくれるんですよ。新たな気づきもたくさんあるし、でやっぱりコーヒーを学ぶというか、コーヒーを知る、コーヒーの世界を見るにはすごく本当に適した街なのかなとは思います。なのでコーヒーのことをもっと知りたいし、僕は今焙煎された豆を、まあ抽出する仕事ですよね。バリスターなんですけど、コーヒーメーカーやってるんですけど、じゃあその焼く方、っていうことにすごく興味があるので、とりあえずはロースターですね、コーヒーの豆を焼いてみたいなと思います。僕も来る前はメルボルンのこと何も知らなくて、まあ、未だにすごくやっぱり海外で生活するってすごく大変やし、苦労もいっぱいあるんですけど、それ以上にやっぱり新たなことを知るにはすごく素晴らしい街だと思うので、ぜひ気軽に来てください。で時間があったらライアライアまで足を運んでいただければ嬉しいです。